いいよ。うん。いい。めちゃくちゃ強いやん。おお、いけ。おお、おお。よっこい。狙って、おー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 お
頑張ってましたね。パンパンやってたよ。疲れたよな。お母さん何分？3分？30秒だけど、それ長かったような気する。でもすごいさ、ステップ難しくなかった？ワンツーワンワンツーワンツーで足出すの難なかった？もうリズム感ないからそう分かれへん。ちょっと呆れてたもんな途中すいませんやわ。しかも試合のな、あのキンキンやのにめちゃ相手してくれはったな。ありがとうございます。ありがとうございます。皆さんはムエタイというのを知っていましたか？私は初めて知りました。なんかムエタイっていうのは
両手両肘両足両膝の8箇所を用いて相手と戦うそうです。確かに両肘やってたな、肘のエルボみたいな感じでめっちゃ痛そうやったよな、コーン言ってたよな頭。あれは結構攻撃力あるんだろうなと思います。で、私もムエタイっていうのは知らんかったんで、今回初めて間近で見てすごい迫力でした。で、体験もさせていただいてとても楽しかったで、楽しかったっていうのもおかしいな、なんかすごく素敵ないい経験をさせていただきました。ちょっとハマりそうやな。なんか試合が7月16日に鹿児島であるそうで、今日が物の靴入ったんか、7月何日今日3日や、7月今3日なんですけど、もう試合もう間近なのにすごくよくしていただきました。ありがとうございました。今回お誘いいただいたのは西川智之選手でした。7月に鹿児島で試合があるみたいなので、私も応援したいなと思います。どこで見れるんだろうみたいなと思うんですけど、どこで見れるんだろうわからないんですけど、ちょっといろいろ調べてみたいなと思います。ムエタイでネットで調べたら出てくるので、よかったら見てみてください。なんかやっぱり格闘技っていうのはいろいろ人間の本能として考えさせられる部分いっぱいあるなと思いました。頭使うよな、なんかうまく説明できないですけど、いろんなこう駆け引きがあって、その中でこう戦うっていうのはすごく私としてもなんか痺れるところがありました。なのでこれからちょっとムエタイに興味を持ち出したので、ちょっと勉強したいなって思います。ではこんなど素人親子2人を温かく迎えてくださってありがとうございました。今日も見てくださってありがとうございます。山口亜希でした。バイバイ。